ここからは一般公開の質問です。一般公開向けの質問です。ツイッターの匿名質問コーナーで年間読書量が200冊と聞きました。はい、僕は去年一昨年と年間読書量が180冊ほどで200冊には届いていないです。どうやったら200冊に届きますか。何か特別な読み方をしているのでしょうか。なるほど、これはちょっと200冊、そうですね、まあちょっといろいろなことを思った質問ではあるんですが、まずその180から200に届くかっていうのは、これ読書の時間をその分増やせば届くのかなという気はしました。いや、率直に本持ち歩けって思いますよね。本持ち歩いてちょっと立った時に読めとかさ、トイレ行って電車待ちの時にパッと上げて読めばいいじゃねえかとかっていう。まあそうですね、単純にその何でしょうね、時間を増やせばいいのかなって。特別な読み方っていうのは、これちょっとした速読されてますかとか、そういうことなのかなと思ったんですけど、速読のためには僕全然やってないですね。あんまり最初から最後まで普通に自分の読める速度で読んでますね。はい。200冊って言うと、そうとんでもない数ではないよね。はい、もうプロの方は本当に読んでる人はもう本当にめちゃくちゃ読んでるんで、僕はまあ普通か普通よりちょっと少ないかなぐらいだと思うんですけどね。決して多くないよね、この業界の人間としては。そうです、ね、ただまあほら、仕事しながらだからね、兼業だと、兼業だと、そのどうしてもこう読書量っていうのは、まあ、減る分、その分そのこうもう一つの仕事の方で、いろいろ勉強するからね。そうですね。まあ、特別な読み方、この方が聞いてるのと違うのかもしれないんですけど、僕はその小説読むときはプロットを必ず書き出すようにして読んでます。それはちょっと特別な読み方かもしれないですね。他の方の作品を読みながらそれをプロットに起こしていくっていうか、それでまあ全体像を必ず把握しているようには読んでますね。それがすごい役に立つと思いますので、まあ、もし本全体でどれぐらいのことが起きるのかっていう、ボリューム感の把握もできますし、あるいはその例えば300ページにこんなにいろいろ詰め込めるんだとか、そういう発見もあるので、何が起きているかを箇条書きしながら読んでいくっていうのはいいのかなと思いますね。そのプロットってどういう形のプロットなのかしら。そうですね、これはもうテキストデータでその上から順番に何が起きた、何が起きたっていうのを書いていくっていう感じですね。なので、まあ、細かいその人に見せるようなものではないんですけど、まあ、自分としてその作品の中でどういうことが起きてるかっていうのを把握したいなと思いながら読んでますね。もう一個思ったら、その、まあ、読書量ってこの何百冊読んだっていうのはバロメーターにはなると思うんですけど、まあ、あまり本質的じゃないなとも思いまして、要するにその、例えばその先生の講座でもやってると思うんですけど、筆写する、一冊読みながらその頭から最後まで書き出すっていう、これがすごい役に立つと思うんですよね。それこそその読んでるのは一冊だと思うんですけど、それこそ20冊、30冊、漫然と読むよりは、そういう読み方をした方が力に当たると思っておりまして、そのたくさん読むっていうのも大事だと思うんですけど、まあ、その濃い読書をするっていうのも大事なのかなと思います。その一冊からどれくらい自分の実力に変換できるかっていうところを、まあ、気にして読む方がいいのかなと思いました。まあ、好きな本をそれこそこうボロッボロになるまで読むっていう、そういう読み方もあるし。そうですね、そうです、そうです、はい、そう思います。多く読みたくなるのは分かりますけど、なんか数多く読んだからといってもっていうことなんで、まあ一つ言えるのは、年を食うと数多く読まないと面白い作品になかなか当たらなくなってくるってことは、それはあるの、それはある。で、10代20代のうちは割とこう人生を変える一冊っていうのは割と当たりやすいかな。そうですね、思います。はい、ちなみに、市木さんの場合はこう人生を変えた一冊って何かある？
人生を変えた一冊、そうですね、僕が一番好きなのはあのロバート・アール・マキャモンの少年時代っていう小説、なんかわかるよね、94年くらいに出た小説なんですけど、これがその、まあ、人生を変えたかわかんないんですけど、まあ、一番好きな小説ではありますね。これはもう本当に30年くらいずっと変わらない、ずっとナンバーワンなので、うんうん、やっぱりそれで、あの若い頃の読書がやっぱり自分のコアになってる感じはありますね。そマキャモンのどこら辺が良かった？マキャモンの良かったところはあの、まずその作品の雰囲気ですね。あのアメリカの南部 の, その子供たちが、うん、まあ、出てきてみたいな、そういう、うん、まあ、その郷愁的ノスタルジックな作品の雰囲気と、うん、あとマキャモンの特徴なんですけど、こうサブエピソードがたくさん、とにかくたくさん出てきて、それが最終的にうわーっとこう一本の線に合流していくっていう、すごいこうクライマックスが毎回描かれるんですけど、それは結構参考にしてるというか、僕の書くものもなんかそういうものに なんかやっぱなっちゃうなっていうのがありますね、はい、うん、結構影響受けてるよね。かなり受けてますね。あのこの前書いた空想クラブっていう本があるんですけど、うん、それもめちゃくちゃマケモンっぽいので、あの、まあ、普通に読んでる方はあんまり連想しないかもしれないですけど、僕の中ですごいつながってます、はい。いや、 やっぱり好きな作家がある、好きな作品があって大事っすよね。あ、そうですね、うん、思います、はい、はい。